こんばんは。真珠バラありがとう。こんばんは。中村舞です。なんと寝てました。さっき、起きました。なんか爆睡1時間ぐらい、1時間半とかさ寝てさ、起きてやばーってなる。もうなんかね、そうなんだよ。一緒に来た、ありがとう。起きたよ。アラームセットしてて、24時過ぎないのすごい。いや、アラームをセットしてて、でなんか寝落ちしたらいけないからアラームセットしてるんだけど、もうそれがダメだよね。めちゃ寝ちゃう。なんか終わって爆睡してしまって、やっほー、疲れ果て、ありがとう。こんな感じです、今日の顔。今日もメイクしとらんけんさ、なんか素です。本当ありがとう。いい、ありがとう。コンタクト固めまだなし。うん、入れました。しかも稽古が終わってホテル帰ってきてコンタクト入れたの。わざわざ。やばくない？なんかね、外すのが耐えられなくて両方入れました。なんか稽古の途中でね、コンタクトが取れちゃって。そうなんだ、やばい。目が、稽古中コンタクトしてたんですよ。でも今日なんかわかんないんですけど、コンタクトになんかがあって涙がすごい止まんなくなって、痛くて目が、で取れちゃったんですよ、もうポロって。で予備がなくって、でそしたらなんか私マイナス6なんですけど度数が、なんかスタッフさんの間でコンタクトの予備はないかっていうのをすごい探してもらって、そしたらなんかマイナス1の人とマイナス 8.5 の人が予備を持ってくださってて、でどっちをつけますかって選択肢くださって、でもうーんって迷った挙句やっぱりなしで、ずっとコンタクト。いや、そうない、結構結構極端で、なんかマイナス1も多分ぼやけるだろうな、でもマイナス 8.5 つけたら多分もう見えすぎて逆に今度頭が痛くなるだろうなと思って、結局コンタクト固めだけで過ごしました。ありがとう。今日で稽古終わり？え、そうですよ。信じらんないんだけど。本当に信じらんないよねって言いながら終わりました。もうびっくりなんだけど、明日からそうツアーなんで、名古屋、そうもうあと当日に東京行くので、明日、明後日は名古屋。しっかり、ありがとう。いや、本当にもうね、この稽古で振り入れとかして、で、そう、4人で揃う時が本当にほぼなくって、そうなんですよ。ちょっとマジかって言いながら、キビーはい、ありがとう。そうなんですよ、本当に
なかなかね、ホワイトありがとうございます。いや頑張れよ、頑張れよ。そう、明日名古屋、とにかくありがとうございます。今日いつもと違う？いつもと一緒だよ。むくんでるんじゃない？もうなんかねむくみがすごい。尊い、ありがとう。手羽先？いえ、食べたい。ひつまぶし食べたいです。なまった。食べたいです。食べたい。でも手羽先はすごい大好きなんですけど、こうカッカッて食べないといけないから、もうこうカッて外した状態の手羽先が出てほしい。もうほぐれた手羽先が出てくれたらすごい嬉しい。あ、ジュースと真珠ありがとう。醍醐味なの？そうなんか、そうよね。おきちゃんが剥いてくれる。手羽先って剥くっていうの？おもろい。天むす？台湾。なんかさ、なんか名古屋のグルメってめっちゃあるよね。めっちゃありますよね。味噌煮込み。いいな。天気ありがとう。濃い味大好き。ありがとう。モーニング有名。なんだっけ。モーニングが有名？コメダ？コメダじゃない。コメダのモーニング？コメダのモーニングじゃなくて、普通にモーニングが有名？コメダ発祥だよね。そうだよね。コメダ以外も有名なの？本当にやった。モーニングかしたいけどな、モーニングがな朝だからな難しいな。モーニングが朝なのって難しくない？朝寝ちゃうよね。だって私今日ね、今日ね本当に舞台の稽古がね、なんか全部衣装付きでやるって聞いて、だから絶対にメイクしていこうって思ったんですよ。けどギリギリまでまた寝ちゃって、結局メイクする時間がなくて、でこんな感じ。もうね、しかもなんならコンタクトも片方取れたから、もう本当にもうこんなで、しかもなんかね、ありがとう。なんかちょっとどこで出るかわかんないんだけど、今日メイキングカメラみたいなのがね回ってたの。思いもよらぬメイキングカメラだからさ、もうすっぴんでさ、こんなさ目がさ、もうこんなニコちゃんみたいな仏みたいな顔の人がさ映ってると思うんですよ。ちょっと
とショックですね。やったにやったん。困りました。ホテル帰れましたよ。今日はどこでご飯食べようかなって思いながら帰った。そう、なんか夜ご飯一食しか食べないじゃないですか。だからこの貴重な一食を何に使うかっていうのをすっごい考えるんですよ。でとりあえず一旦東京は今日までだから、今日は美味しいもん何にしようかな何にしようかなって。何食べた？ラーメン食べました。ラーメン食べたんですよ。そしたら3日連続食べちゃって、夜ご飯に実は3日間ラーメン食べてる。でも全然種類が違うラーメン食べてる。いや本当はなんかバーミヤンがあったんですよ。でバーミヤンって私なんかちょっと行ってみたかったんですよね。バーミヤンってなんか中華料理があるファミレスみたいな。でバーミヤン見つけてわー行こうかなーって思ったんですけど、稽古のお昼ご飯が昼2日間とも中華だったから、中華はもう食べたなと思って、なんでラーメン行きました。バーミヤンおすすめ。バーミヤンにもラーメンあるの？ラーメンって中華なの？そんなことないよ。そうなんだ。知らない。そうなんだ、ラーメンって中華なんだ。じゃあ私もう中華三昧だ。ありがとう。へえ。でももう中華ですかみたいなラーメンです、今日食べたラーメンは。これはあ、でも中華そばって書いてあったわ、今日のラーメン屋さん。食券制のとこに行ったんですよ。ほんまや。麻婆？麻婆大好きだよ。愛してる麻婆。でね、帰ってね洗濯しようって思ったの、なのにね寝ちゃった。キャー、うん、ダメだこりゃ。まだね洗濯してない。でも言うて今日4泊目ぐらいだから、北海道じゃないや、なんだっけ、福岡から数えて。どうもありがとう。裏返せ？裏返して着ろってこと？なるほどね。バレるわ。やめなよそれ、おきちゃんじゃんってコメントできた。私もね思ったの、違うよ、おきちゃんはねあれですよ、汗かいたから裏返しとかじゃなくて常に裏返しでよく着てるんですよ。なんか本当にいろんなもの裏返しで着てて、でいつもね言うんですよ、おきちゃんこれ裏返しじゃないみたいな。そしたらああそうやわみたいなで終わり。
会話終わり、会話終了。なんか靴下とかよく裏返ってるイメージ。まあでも割と結構ね裏返ってんだよね。あ、そうなんだよ。でもね、私ね、なんか服を裏返しに着てるおきちゃん結構好きなんだよね。なんか慌ててたのかなみたいななんかちょっとそのなんかちょっと裏返しとかで想像させる。慌てんぼうなの。うん、ありがとう。靴下？でもさ、夏は靴下マジで履かないし、荷物が減るから楽。夏ってめっちゃサンダルで過ごしてるわ。サンダルだらけだってこの遠征一個も靴下持ってきてない、あの靴も持ってきてないんだよね。サンダルしかないから、その履いてきたサンダルしか持ってきてないから一個も靴下持ってきてない。リハね、そう、私毎回ね稽古裸足なんですよ。いや今回はあの土足だったから全然あのみんな靴履いてたんだけど、毎回稽古あの裸足でやってる。ターザンスタイル、身体能力高くなる。おやすみ、おやすみ。困った。困ったよ。おやすみ、おやすみ。見て。カッサカサ。カサカサなの。唇が歯に張り付くちょっと男女予防。ジュノラゴさん、ハヤリンゴさん、イワちゃんさん、オスサンドサムさん、ボンちゃんさん、東京のソナさん、マンモスビアーさん、元町さん、シーサーさん、キノペコさん、マサさん、リョンキューさん、スルメッコさん、ありがとうございます。おやすみなさいます。喉をいたわって寝ます。皆さんも喉をいたわって寝てください。明日は名古屋楽しみましょう。おやすみなさい。お疲れ、お疲れ。またねー。まだね。ラブ、おやー。